こんにちは、速稼塾の久保です。昨日から始めたんですけども、ビットコインを無料でもらえるというね、ビットスタートというサイトです。昨日は160円で終わったんですけども、今日は一体いくらになってるかなというふうなことが、まあ楽しみですよね。じゃあ画面切り替えて見ていきますね。はい、じゃあこれが私のビットスタートのアカウントですけども、今日は241円になってますよね。本当にわずかな金額でこんなもんしょうもないなとは思うんですけども、でもね、最初まだ慣れてないうちはこんなもんなんですよ。だからこのね、金額が241円が数千になり、数万円になるなって、数十万円になったらもうすでに笑えなくなってると思うんですよ。で、私がやるってことは、まあそれが見えてるからやるところもありますんでね。で、これからビットスタートしっかりとやっていこうと思いますよ。まあまずはね、ただクリックするだけでもらえるポイントを片っ端からやればいいんで、例えば今右の方にスマホで高収入サポートって書いてるでしょ。だこういうのをクリックして友達追加すればいいのと、ちょっと鈴のマークがありますので、これを押しますね。そうすると、デイリーチャレンジの報酬のビットコインが付与されましたとかね、価格予想、実施報酬のビットコインが付与されましたとかね、あるでしょ。山分けビットコインとかあるでしょ。だから結構ね、これくれるんですよ。なんかいろいろやってると。で、しかもそんなに時間かかんないですから、昨日も動画5、6本あげましたけども、やってる作業ってあれだけですからね。ということでね、今日もこれで作業終わりです。明日になったらいくらになってるかね、また楽しみですよね。場合によっては何もしなくても、ビットコインさえ持ってれば、ビットコインの値上がり益に合わせて、きちんとね、日本円が増えてるっていう形になりますから、まあ、金額少なくてもね、ちょっと楽しいなと思ってます。私ね、FX も別でやってるんですけども、FX は一番最初10円ベットって言って、ものすごく小さい金額で、1日数十円とか数百円のやり取りをしてるわけなんですよ。まあ練習ですからね。それと似たようなもんですよ、これは。最初は数十円とか数百円なんですよ。それでいいんですよ、最初は。練習していって、熟練していったらどちらにしてもね、これが収入源になるわけですから。少なくとも毎月10万とか20万になれば、もういいでしょう。で、スタートはそんなになんないんですよ。何でも、セルフバックでも、転売でもそうですけども。それを忘れてしまうと、私の1日経って241円を笑うようになっちゃいますんでね。まあ、セルフバック始めた時も似たようなもんですよ。ポイントサイト始めた時も。本当は最初はちょびっとなんですよ。最初からドカーンと10万、20万とか言って考えてるから、どれもこれも効率悪そうに見えるんですけども、最初は効率悪いんですよね。というところで、ビットスタート、興味持った方は下のね、動画概要欄からご参加をしてみたらいかがでしょうか。では、いってらっしゃい。